球探動画球太郎です。ということで本日も YouTube お届けしていきます。今日お届けしていく企画は、今毎日投稿をしておりますこちらの企画、オタクの意見を推しに伝えてみたということでですね、ストーリーの方で、インスタのストーリーの方でメンバーに対するこの人になんか思ってることありますかみたいな、いいことでも悪いことでもいいんですけどみたいなことを募集しました。で、そのオタクの人から届いた意見を僕が推し、その推しに僕が伝えちゃおうというおせっかい企画になってます。で、オタクのみんなはですね、推しにちゃんと伝えるよとか言うといい子ぶっていいことしか書いてくれないだろうなと思ったので、なんとなく思ってることを書いてくださいみたいな書き方をして、今日は勝手にそれを本人に伝えて、お伝えしてお届けしていきたいと思います。それでは早速呼びましょう。ゆうさん、はい。でかたゆうです。よろしくお願いします。お願いします。すごい黄色とピンク、どんどんブーツ。やば、一人一人どんどんブーツ。やば。はい、初登場。はい、そうですね。初登場か。うん、いい匂いしない今日。あ、ほんと。いい匂いさせてきた。いい匂いさせてきてる。うわ、最高や。あれでちょっと出てる。なんかさ。そうだ。なんか見切れみたいな感じで出てる。共同生活の。共同生活のルーティンみたいな。ルーティンみたいなので、言うわっつってましたね。端っこの方に映ってました。そんで、あ、買い物行こうとしたらね、ゆうさんがね、ご飯を作ってましたね。すごい、いつもここにいるね、あなたは。あ、見てる。正式に出るの初登場。怖い。届いてんの？届いてんですけど。どんぐらい届いてんの？いや、もう数えきれないくらい来てる。マジで。ただ今回、いいことだけじゃない。今普段ってさ、悪いこと言われないでしょ。まあね、面と向かって行ったりとかしてる人いないから、ね。いないでしょ。なかなか。だから今回は悪いことも書いてって言ってるんで、はい、なんか何言われそうとかある？これ言われそうだなみたいな。なんだろう、なんでそんな眠そうなんですかとか。それすごい言われるね。あ、そう。ずっと眠そうだけど、踊りとかシャキシャキやってるから、なんかコラ画像みたいですみたいな。辻褄が合ってませんみたいな。あ、顔と動きが。それって眠いの？それは眠い時もあるし、あるんかい。そうじゃない時もある。あ、そうなんだ。眠い時あんだ。ゆうくんとお笑いの世界の話をしたいです。まあいるかもね。あ、でも好きな芸人さんとか好きなコント何ですかとかすごい聞かれる、ね。ゆうのルーツとかを聞きたいんじゃない？ああ。簡単に教えてもらえます？簡単に教えてもらえると、教えてもらえると。教えると、ちっちゃい頃にラーメンズさんっていう芸人さんがいるんだけど、それをずっと見てたっていう。ちっちゃい頃に。ちっちゃい頃。何歳くらい？小3とか。え、ラーメンズさんってさ、小3で見るような方たちの？いや、親がね、好きだった。あ、そう？で、DVD があって、それをすごいずっと見てて、面白いなと思って、で、コント好きだった。小3から見てたんだ。小3から見てた。そりゃこうなるわ。そりゃこうなるわ。じゃ、ラーメンズさんがルーツに。そうそう。はい。人生で泣いたことある？赤ちゃんの頃を除いて。ある。俺はあるよ。嘘。あるよ。あ、メンバーの前では？まあ、ないかな。多分ない。ないよね。多分見たことないもん。これは、ね、酔っ払ってると泣きそうになるよ。すぐ泣きそうになっちゃう。最近泣いたのいつ？最近、泣きそうになることはすごいある。うん、じゃあ、うーまではない。あーみたいな、その涙ポロポロまではいかないんだけど、はいはい、そういう気持ちになるときはある。うっそ。酒飲んでると。どういうこと？お酒飲んでてなんで泣きそうになるの？あ、もういろいろある。その普通になんかアニメ見てるとかもあるし、ああそういうことで感情が高ぶって、映画とか見てるってもあるし、なんかいろいろ考えて泣きそうになるとか。悩んでんの？お酒が入ると。はい。あ、そういうことですね。日々生きてくれてて感謝。ありがとう。こういうのにしようよ。あ、これはでも聞きたいかもしれない、はい、ファンのことをどう思ってるか聞きたい。普段あんまり聞けないから。確かにあんま感情が見えてこないかもしれない。ああ。本当にファンの人、それこそライブ来てくれて握手会とか並んでくれてる、うん、言う推しの人
のことをどう思ってんのかなって、あ、すごい不思議だなって思ってる。なんで俺に興味があるんだろうありがたいのはもちろんありがたいなと思ってるの、その時間さえ他に使ってるし、してくれてるから、でもすごい不思議だなって思ってる、なんでこんな俺に時間割いてくれてるんだろう、ありがたいな、不思議だなって感じ。不思議だなって思ってんだ、うん確かに。でも不思議だなって思うような関係なのにわざわざ怖いに来てくれるのってすごい愛よね。すごいと思う。しかもユウに関してはなんか何回結局握手とか言っても掴めないから沼よね。そうなの、なんだこいつってなるの。だからそのあったじゃない、千葉県にも来てほしいですって、ファンの人が握手会で言うに言ったらしいんですよ、その時言う何つったんだっけ、今のところ行く予定はない、そんなことは聞きたいんじゃないの、それはね。でもカレンダー俺見てるから入ってないな、入ってないなって思ったから今のところはない。違うね、本当は本当だったら、まあ、じゃあ行けるように頑張りますって言うんだけど、そこで行ける行く予定はないですっていうところが逆に魅力。俺が決めてるわけじゃないからね、会場そんなこと聞いてるないぜだって俺が決めてるわけ、だって俺がどうともできないもん、俺が決めてないもん。俺がなんかその仕事をここでやろうって決めてる人だったら言ってくれて構わないんだけど俺じゃないから俺に言ってもダメだよって。ああ、だから別に頑張るとも言えないってこと、頑張るとも言えないし俺もどう頑張るか分かんない。バカじゃん、だって俺に頑張りようがない。ああ、分かった、そうだそう、本当はそうなんだよあ、これ聞きたいかも、これ僕も聞きたい。目かゆくない？花粉なんだって。やべえな、花粉がすごすぎるからさ、目のハリずっとかよ。なんか目が、メガネかけてみよう。ちょっとガードしてくる。湧いてそう、見てる人近くで見せてあげて。はい、じゃあバカが顔だよ、バカがって何あー、かわいちぃすげえな。何？おふざけなしでファンとかメンバーに対する思いとかが知りたい。まあファンの方にはさっき聞いたんで、メンバーのことどう思ってるのかは聞きたいかも。確かに本当にどう思ってるのか聞きたい。無関心なんだよね、これはね。意図的にそうしてんのね意図的に俺無関心にしてんのね。これなんでかっていうと、待って聞いて大丈夫かな。大丈夫、大丈夫だと思う。カットされないかな。水族館あるじゃん、水族館でさ、いろんな魚が泳いでて、いろんな種類の魚。でも相性とかあるの。はい、この子とこの子は一緒に入れちゃダメだとかいうのがあんのよ、だから外しましょうみたいなって。一緒に入れる、一緒の同じ環境に入れる、一番大事な子だってお互いが無関心であるのかな。魚同士が無関心であるのかな。でも確かにそう、コミュニケーション取ってないかも。そうだからお互いを見てないの。ここを見てないでずっとなんか人間見たりとかしてて、もう周りに関心がないから一緒の水槽にずっといてる。だからこうやってすれ違ってるもん、ただ。そうだから、その共同でいるものは無関心でいた方がいいなっていう、動物的にって思ってるから無関心でいる。意図的に無関心にしてる。あ、意味があるんだ、ちょっと説得力あるかも。そう、あ、どんなアラサーになるのか読めなくて楽しいの。丁寧だと。でもおじさんになっていくとどんどんにじみ出てくるかもね、いいおじさんになりそう。でも俺なんか運勢だと、なんか運勢占われて40だっけ、40で安定するみたいなこと言われて、40まではあなたダメみたいな、でも40になったらもう全部がうまくいくからみたいなって言われた。逆まではそんなことある。なんか星の元に行くんだって、今流れてるみたいな、なんか運気が分かんないと。今いくつだっけ。今が25。あと15年間ずっとさまよって、あの15年いい方に向かっていったで、40にやったら到達すんの、あのずっとの調子、そしたらもう安泰みたいって言ってた。占いの人で、え、40マジか。善悪とかで私何かしたから嫌われてるのかなと思うぐらいの塩対応で落ち込むことが多かったで、今握手会できないけど、握手会してた時に小悪じゃなくてキューバーズメンバー全員と握手できる時に塩対応だったんだって。うーん、なんて言ってんの。なんて言ってるの。早く握手会でいいのかな。ゆうくん、今日もかっこよかったです。ありがとうございます。もう、もういいんじゃない。褒められたからありがとうございます。合ってるでしょ。合ってるゆうくん、はい、私のことどう思いますか。あー、なんか若いっすねお？お？若いですね。
さゆうくん、はい、私の好きなところ言ってください。好きなところ、なんだろう、すごい、あ、ごめん時間が嘘でも言わない嘘つけないよ俺嘘っちゅう、それ嘘を言ってるとかじゃなくて、他の人が嘘を言ってるとかじゃなくて、ないとしても言わない。あ、時間がって言って自分から剥がしの流れに持ってって、なんか剥がされ、剥がせって言ってんじゃん。はい、歯出して笑いだって苦手なんですよ。なんで歯出して笑い、歯出して笑いってなかなか言われなくない？歯出して笑え、もっと前に前に出てきてもいいのに。だからガチガチ、全然出たいと思わない出たいと思わない、思ってないからなんでなんでなんでそれはさ、何、ちょ、多分理由があるんでしょ。いや、なんか、ね、だってさ、職業がそんな人いるの？この職業して前に前に出たくない、なんで、なんかさ、なんかお、なんだろうな、なんか多分絶対理解されないみたいなことなんだけど、俺なんか歌割りとかするときやで、歌割りのうまく合わせて、あれ歌割りとか作ってると、俺いらねえなってなってくる、俺いらねえわこれの方が綺麗だわってなってきて、あ、だからその作品としてそっちの方がいいって思うと、優が考えてくれてんだよね。踊らないワンマンで洋楽を披露するときの歌割りとか全部 YOU が担当してくれてて、それで自分で自由にできるのに、最終的にそいで言ったら俺いらねえなってなっちゃって、でも入れなきゃダメなんだろうなって言って無理くり入れて感じ。僕あれ普通に本当は歌い出しとか大サビとか歌いたいのを、でも自分がやりつく言ったらあれだから謙虚ぶってそういうところにポンって入れてきてるのかと思ってたの。違う、そいでそこにしか入れるところがないから考え、そこにしか綺麗にはまるところがない。マジ最終的にやらなくなっちゃうんだよ。すげえ、だから なっちゃう、変わってるよ。だから僕その優が作ってきた歌わりに対しても、いや、もっと美味しいとこ歌わせろやって僕思ってるからなんでそこにしたんだよっていつも思って受け取るありがとうみたいな、作ってくれてありがとうみたいなテンションで言うけど、不満しかないよそこが一番良かったあなたの歌的には多分これがうまいんだろうな。それだからすごいおもろい変なやつ仲良き地獄回想で、ユー推しとかめっちゃ興奮してみてさユーを感じられる感じがすごい俺なんでそんな最高なやつ俺のファン、え、そうでしょそうでしょ、だってそういう人たちを抱えてるでしょ、底枠でしょ、キューバーズで言うと底枠、うん、はい、ということでお届けしてきましたが、どうでしたか、みんなの意見見てみて、伝えられていいよ、じゃあもう素直に言っていいよ、もうフォローはするからいいよ。あんま予想外はなかったあるやつじゃないです本当にありがたいとは思ってるもんね、まあ、ありがたいとは思ってる、思ってる、ね、その想像を超えてきたような、思ってる思ってる想像を超えてくるものがなかった、まあ、なかった。あなたの想像を超えるものをお届けできる人なかなかいないから、それは、うん、そういう人見つけられたらいいね、じゃん、はい、ということで僕たちキューバーズのミニアルバム新しい生活が5月の12日に発売されます。マジでミュージックビデオも上がってます。上がってんの？上がってる、撮ったさらっと言うね、撮ってんだよ、マジか、俺撮ってたよ、マジか、撮った撮った、俺撮った撮ったよ、撮ったか、撮ったよ、撮ったっけな、はい、で公開されてます、概要欄の方からミュージックビデオの方飛べますので、飛べんのそれは僕のサジカセで飛べるようにする、飛べんだ、飛べるようにするから、本当に飛べんの、飛べるよぜひチェックしてください。どうですか、じゃあお伝えしておきたいこと、自分のファンの人と YOU をこんなに知ったのが初めて、こんな濃い人だと知ったの初めての人もいると思うんで、はい、ありがとうございました。ではまたお会いしましょう。じゃんけんぽい、グーで勝ったら気分はグー確かに似てるやつだ